全国6200万人の YouTube ファンの皆さん、こんにちは。 YouTube 界のドンキホーテ宇佐美です。今日は懐かしい味を見つけてしまいました。宮崎出身の私が帰省した時に一番食べたいのが里芋のラーメン。里芋のカップ麺が宮崎と鹿児島のファミリーマートで数量限定で発売されてるってのは知っていましたけど、福岡で見つけちゃいました。まろやかな豚骨スープに中太麺、具材は焼き豚、もやし、メンマの定番の仕立てだそうです。粉末スープは熱湯でよく溶かしましょう。仕上がる時間は3分でも5分でもなく4分。この中途半端が宮崎的。時計はバックトゥーザフューチャーで出てきたデータバンクです。実はこれ食べるの2個目。今回はですね、蓋を開けて2分ほど放置してみました。すると不思議、なぜか里芋の味に近くなりました。